ライダー、フライ、ハント、この3人に連敗です。やはりパワーパンチだけ。さあボディへまずパンチを見舞っていきますが、当然相手はですね、相手というのはトニーホームが自分がタックルに来るだろうと、そこを自分は打撃で勝負するんだと。トニーホームがどうだ、すごいパンチだ。なんか笑いが出ちゃうんですけど、あの一応クロスです。追い越したす、うざまじい。そうですね、まあ、パンチと言ってもいいと思う。もちろん右の横殴りのもうパンチですね。拳ではありません。すざまじいパンチを見せてくれました。そのコメントを紹介する前に決めてしまいました。とんでもないパンチを持った選手です。これが上位の選手との戦いが楽しみですよね。2分05秒 KO 勝ち。トニーホーム武道館全体を圧倒し、リングへ向かってきます。たった一人でも千軍万馬の佇まい。来ました。現在トニーホームが7位にいます。さあこのグローブをつけたパンチ、これは強力です。ガードの叩きます。思い切り叩いていく。さあまた詰めました。コーナーに詰めた。ガードの叩きまくります。左右から不離れよりはひどいそうです。ああそうですか。今私が結果絶対勝つ、俺のがパワーがあるんだ、力があるんだというディックフライ。題名は確認できませんでしたが、静かに読書をしていたトニーホーム。危険な雰囲気が漂ってきますよね。そうですね、ファンの皆さんも、それらへん察知して、危ない匂いがします。危険な香りが。それが分かったか。フライしてフロックなのか実力者なのか、いろいろな評判が飛び交って。おー、ボディ効いたか。ボディですよ。フライ下がった、フライ下がった。さあ小手のラッシュ、この小手で帝王の山を築きました。トニーホーム、さあ行きます。ダウンカー、動くことができなくて、はい、そして1ヶ月間トレーニングができて、そして最近こう復活しているというのも、今年の3月16日ラスベガスで、あのマイク・タイソンがブラック・ブルーノと対戦しますが、そのアンダーカードで出場することが決定しています。おお、寝技に入った。長い三ツ矢、しかしこの辺ではトニーホームにも結びつけたいと、まあ、今年になってからその打撃をですね、解禁して徐々に出始めるだろうということですよね。完成でズエフとも互角に渡り合える実力ついてきましたよね。はい、このねローキックを放っていきます。さあこのパワーを使います。おお、サイドから落としていった。そして嬉しい役十字、これだけは学んできたか。しかしこれから展開ができないんですよね。グローブをはめていますとね。そうですね。でもグローブはこれカモフラージュなんですかね。どうなんですかね。かかってですね、下からのパンチは打てないと思うんですよ。膝を曲げて打ったらすごい睨み合いです。なるほど、相手もそれは十分に承知してるから簡単にはやらせてくれないだろう。何かかん、しかしノロタメディカルアドバイザーは太鼓判を押してくれました。この役をやらせてスパーリングもかなり焦点ですね。はいはい、あの力は2月には右の第6ロック、彼がちょうど出る頃ですからね。なるほどね、そのタックルはおそらくやり放題なんだろうけどもと、そのタックルもまだタックルらしいタックルは見せておりません。前田明です。今度はパワーは 120% ランキング7位トニーホーム。ボディブロー踏んでいったらトニーホームは危ないぞ。さあもうここで終わり、このまま終わってしまうか。気をつけないとですね。どうですよね。このトニーホームです。そうだな、プロボクシングデビューもあれとね。これはディフェンスしてます。さあ、あえて絡んでいきましょう。投げた、手首を使いましたよ。